ってきます。いってらっしゃい。朝活を始めます。ミッションは午前で全部終わらす。午前で全部はいはいはい、今月ぶちかましましょう。最高の2月。朝ただいま、ゆもくん。こんにちは。調子はどうだい？レッツゴー、スケサウダー！イエー！息子を爆睡。おやすみ。田舎は空気がうまいです。お風呂瓶よ。寝ます。おはようございます。起きたら8時でした。今から巻き返しますよし、よし、よし、よし。そうですね。はい、今からコーチングです。はい、コーチング終わりました。もうお昼やで、あんた。よう寝たな。あ、なれて。はい、寝返りチャレンジ。頑張れ。おっしゃ、気合入れていくぜ。
散髪行きます。はい、それではジムに参ります。着いた。よいしょ。はい、筋トレ終わりました。まあ良くもなければ悪くもないといった感じです。帰ります。しゃっくり出とるやん、しゃっくり出とるやん。バメッシュ。急に寝た。おはようございます。はい、最近はもう脳死状態で、もうめんどくさいとか考えずに、もうタスク、書いてあるタスクをもうやる、何も考えずやる、これやってます。はい、昼過ぎの時点でタスクがかなり完了していて、とても気持ちいいですね。まあでも仕事とかやることはあの終わりがないので、まあどこで区切りをつけるかって感じですね。本当にお風呂入ります。お湯加減どうですか。おはようございます。おはようございます。木曜日です。今日も午前でバチコーン終わらせてですね、
うわー、じゃあ。はい、こんばんは、恵方巻きです。節分、はい、おはようございます。まあ今日はですね、マイペースにやっていきたいなと思っております。金曜日も行きましょう。はい、M 君、今日は今からお出かけです。イエーイ。はい、北九州の隠れスポット農事センターに行きます。レッツゴー。はい、こちらですね、北九州市立総合農事センターですね。はい、特に何もありません。はい、こちらが昭和天皇がお手植えしたイチョウです。へえ。はい、ヤギさんです。え、これ餌を運ぶ？こんにちは。ヤギさん怖くない？うわ、あーちゃんあげる。はい、お、見て、でかなんで、ピオリーナ1号をやってみたいと思います。やばい、これこれ時間のやついっぱい取れるやつ。はい、ピオリーナ1号をゲットしました。いやー、無理して営業してますね。やばい、トゲもめっちゃある。謎にトレンドを抑えている。歴史を感じる。ここ綺麗やな。日本庭園綺麗やで。あいも見て、日本庭園綺麗。寝とる。
アワディ市場。はい、では帰宅します。えらい、あんたはえらい。はい、ということで今週のルーティン動画はここまでです。最後まで動画をご覧いただきありがとうございます。はい、まあ、先週まではですね、東京でだいぶ世話しない日々を出張ということで送ってたんですけれども、まあ、今週から北九州のね、この片田舎に帰ってきて、まあ、ゆとりある日々を送れています。やっぱり僕はね、もう田舎が好きですよ。本当に田舎最高です。田舎最高で、今週の気づきとしてはですね、なんて言うんでしょうね、こうプライベートとか家族の時間をね、楽しめるようになってきました。うん、まあ、僕の社会人とか新卒の時を振り返ってみると、もう常に何かしないといけないというか、もうそわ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 してですね、ああやらなきゃやらなきゃみたいな追われる日々がずっと続いてたんですけど、最近になってね、やっとゆとり持てるようになってきましたね。まあ、東京にいる時はね、もちろんこう忙しくしてたんですけれども、こっちに戻ってきて、よし仕事はここまでって切り上げて、あとはこう息子と遊ぼうとかね、家族とここ行ってみようみたいなことをこう考えることができてきて、いやそれ本当にそこに成長を感じましたね。そこに成長を感じた、こうゆとりが出てきた。本当に、まあ、これからも当然もっともっとね、僕も未熟なので成長していかないといけないし、やることはどんどんねやっていきたいと思ってるんですけど、やっぱそういったところもね大切にしていきたい。オールライフですよ、人生はオールライフ。仕事だけじゃないしね、遊ぶことだけじゃないし、お金ももちろん大切だけど、お金以外のことも大切だし、ね、友達とか家族のこととか、もうそういったことも全部ひっくるめて人生だと思うんで、もう抜け漏れなく全てをね充実させて人生楽しんでいきたいなと、そう思ってます。もうオールライフですよ皆さん、オールライフ、ね、バランスよくやっていきましょう。はい、まあ、ということでですね、今週の動画はここまでということで、で来週はまたちょっとね大阪出張にちょこっと行ったりして、あの秋葉ブログのね家に新居に遊びに行ったりするので、まあそういったところもぜひまた、楽しみにしておいてください。で僕のあの日常のね考えていること、学んでいることみたいなのはガチ日記ということで有料のノートマガジンにまとめてたりもするので、今それは LINE アットで無料でプレゼントしているので、まだ見たことないよっていう方はぜひ LINE アットでメッセージください。はい、ということでまた明日からもね月曜日平日始まっていきますが、頑張っていきましょう。ということで今週はここまでです。ありがとうございました。